この位置がもうちょっと上だったかな。
味しいな。はい終わり。はい終わり。うん。もうちょっと食べていいの？あら、すごいね。名前？ちょっとかけるか。どういう名前？難しいこれ。いやいや、もうね、さっきのやつは大丈夫。ハッピーバースデーしね書いてあるから大丈夫。これね、なんでなんか硬いチュールがあるの。それだとかけるらしいの。これ柔らかいのよ。一緒でしょ。初めて書く。あ、難しい。ちょっと足んないかな。難しいねこれね。愛が入らないね。はいはいはい。入る？チリ。そう。じゃあ。難しい。次は何分で？もう大丈夫でしょうか。ハッピーバースデー書いてあるし。大きいので。あ、気づいた。結構これ難しいのね、バースデープレートって。もう食べたいよね、もう食べたい。もう食べたい。もう食べたいよね。いや、難しい。超難しいんだけど、上手にできない。いいんじゃない？もうちょっと。もっともっと。こんな感じ？いいんじゃない？好きじゃない？あと。ちっちゃいから。両方これ食べてて。いらない。何にも考えずにバープル食べてる。水玉ね、これね。よし、ちょっと待って、ちょっと待って。はい、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアおはぎちゃん。もう食べたい。ハッピーバースデートゥーユー。おはぎちゃんおめでとう。はい、どうぞ。うまい。うまい。
動いちゃうね。押さえてるよ。バープとチュール一緒に食べるの初めてじゃない？何この夢のようなプレート美味しいね。バープあんな大きいの1個とチュール一緒に食べるの。最近も好きなの？あんまり普通別に普通。美味しいね。おめでとう。生まれてきてくれてありがとう。あれ夢の共演。バープとチュール。チュールまだ残ってるからね。食べられた？そっか、派手でどこにあるかわかんないか。そうだよね。見えた？パタタ。美味しいね。普通にもらう。あ、出てきた。プレートが動いちゃう。美味しいね。すごい顔してるけど何その顔。一応いてくれる。